皆様こんばんは。お酒の塾長です。今回もご視聴いただきまして本当にありがとうございます。軽く一杯287杯目になります。スコッチのブレンデッドウイスキー、そしてスコットランドの象徴のような銘柄、前回に引き続き登場です。早速飲んでいきましょう。お酒の種類はウイスキー、ブレンデッド、スコッチ、銘柄ザ・フェイマス・グラウス、メロウ・ゴールド、原産地イギリス・スコットランド、製造者マシュー・グローグ&サンズ社、輸入者レミー・コアントロージャパン、アルコール分 40% になります。金額は2581円で購入させていただきました。フェイマスグラウス、有名なライチョウという意味ですね。スコットランドの国鳥であるライチョウグラウスをラベルに掲げ、本場スコットランドで30年以上もの間ナンバーワンの座を誇った、それがですねこのザ・フェイマス・グラウスのシリーズですね。フェイマス・グラウスっていう名前ね、あのツイッターね、逸話っていうのがですね、貴族とか上流階級がですねグラウスシューティングっていうのが流行ったんですけどね、まあ、そのね流行にねあやかってね、マシュー・グローグ&サンズ社の3代目ですねが、1897年ザ・グラウスブランドですね。そのね背景があってですね、酒場に行くとですね、あの有名なライチョウのウイスキーをくださいっていうのが多くなってね、それでねザ・フェイマス・グラウスっていう銘柄が誕生したっていうことですね。この銘柄っていうのはですね、今回はメローゴールドですね。他にはですね、あのザ・フェイマス・グラウスのブランドとしてはですね、バーボンカスクとかですね、ルビーカスク、トーステッドカスクとかね、いろいろあるんですよね。まあその中で今回はですね、ザ・フェイマス・グラウスの、メローゴールドというね、名前から見てもなんかの、あの、芳醇な、美味しそうな、イメージがある銘柄ですよね。で、マシュー・グローク&サンズ社っていうのはですね、1800年創業、日本でいうと江戸時代後期ですね。創業者はマシューさんですね。もともとはですね、ワインや食料雑貨店ね、だったんですね。で、最初はですね、当然なんかワインを中心に扱ってまして、そしてね、ウイスキーが人気出てきてからですね、ウイスキーも扱うようになったということなんですね。特にね、この、ザ・グラウスブランドを立ち上げた3代目のマシュー・グローグさんはですね、ボルドーで、フランスですね、フランス南西部ワインの名城地ボルドーで有名な、ネゴシアンで、ワインビジネスを勉強したっていうね経歴があるんですね。ワインに精通してたっていうことなんですね。まあその辺のですね、あのバックボーンがあるのでですね、こういうね、あのお酒の酒質を作るときにですね、一つのね参考といいますか、一つのあの知見になったのは間違いないでしょうね。でこちらのね銘柄なんですけど、ポイントとしてはですね、熟成されたシェリーカスクおよびバーボンカスクがですね、絶妙にブレンドされてるというね。そしてねシェリーダルはあのファーストフィルをですね、熟成した原酒を多く用いているというね、まあ、そのような銘柄みたいですね。ザ・フェイマス・グラウス、メロー・ゴールド。またこのライチョウがね、金色に輝いていいですね。ブレンデッド・スコッチ・ウイスキー。書いてますね。そしてですね、マチュアード・イン・シェリー&バーボン・カスク。まあ、そのね、2つのですね、原酒がうまいことね、絶妙にブレンドされてるってことですね。オープンです。楽しみですね。ストレート。ロック。
ソーダ割りです。ストレートをいただきます。はい、そうですね、やや濃い輝いた、ゴールド琥珀ですよね。美しくて冴えがある琥珀。そしてね、何でしょう、このバニラのようなカラメルのような香りがもわーってね、この段階で来てますよね。香りを嗅ぎましょう。うん、そうですね、甘いキャラメル、バニラ、そしてですね、練れたアルコール感、そしてハーバルな印象もありますよね。やはりその名前がメローゴールドっていうだけあってね、もう甘い芳醇な、風味がもわってもうこの時点で出ますよね。飲みます。もうね、全体的に立体的に甘さが広がっていきますわ。甘いのが、甘い余韻もそうですけど、甘い余韻がぶわーって続きますね。しかしながら、甘すぎるっていうわけではなくてですね、しっかりとしたドライ感、アルコール感、パワフルっていうよりもね、馴染んでいきますわ。まろやかな感じ。やはりあれですね、熟成年数がある程度経ったですね、シェリー原酒およびバーボン原酒、バーボンダル原酒ですねを使っているって証ですよね。あ、すごいね、うまいこと馴染んでんね。そしてフェーマスグラフって言ったらですね、ダブルマリッチ製法でも有名ですよね。このあたりがですね、非常に、ああなるほどな、すごいね、ものすごい余韻も深くて奥深い甘い雰囲気が一貫して続いていくという、もうなんだろう、フェイマスグラスね、こちらのね、ノーマルのタイプもね、すごい良かったんですけど、メローゴールドもその名の通りですよね。非常にね、素晴らしいストレートですね。加水を楽しみましょう。香りを嗅ぎます。今度はですね、ピール系ですね。オレンジとかね、レモンとかライム、場合によってですね、すだちとかね、ああいうね、柑橘系統の香りがヒュッて出てきましたね。その奥にですね、あとヘーゼルナッツとかですね、アーモンドのようなナッツよ。その辺がですね、うまく、まとまったような香りになってます。飲みます。いやー、すごいね。今度はね、上品な甘さですわ。甘みがもわーって続いていくんですけどね、ふんわり柔らかい、滑らか、シルキーな、テクスチャーって言うんでしょうね。スムースですよね。しかしながら存在感、いわば余韻プラスアルコール感ですね。それが続いていくという、おーすごいな。もう本当にね、なんかどっしり構えてるっていうかね、落ち着いた雰囲気を醸し出せている、加水ですよね。すごい。次ロックね、いただいていきましょう。しかしこのフェイマスグラスすごいね、やっぱりね、長い間スコットランドでね、一番っていうのはなんか分かるような気しますよね。ロックをいただいていきましょう。今度はね、あれですわ、しっかりとしたアルコール感がガツンできますわ。しかしながら、とろっとしたね、シロップというか、糖蜜っていうかね、
なんて言うんだろうな、砂糖を煮詰めたような、ものを飲むみたいな、すごいね、なんか濃縮されたようなね、感じがしますね。まあ、なんだろう、ロックなんでね、氷が入って冷やされるので、もっと、シャープな感じかなと思いつつですね、トロッとした感じですわ。しかし、フェイマスグラスね、前も言いましたけど、このストレート、加水、そしてロックとはもう全部、なんて言うんだろう、様々な、顔を見せてくれるから、面白いですよね。最後、ソーダ割りをいただいていきましょう。これも楽しみやな。いただきます。ソーダ割りです。そうですね、今度はね、なんていうのかな、飴っていうかね、濃い濃縮された飴みたいなですね、そんな感じがもわって出てきましたね。やはりこういうソーダでね、割るっていうとですね、まだいろんなね、風味が出てきて面白いですよね。やっぱりね、バニラとかね、カラメルっていうね、クリームのようなね、そういう雰囲気も出てる。これはですね、あれですね、お菓子とかですね、洋菓子、カスタードプリンもそうですけど、ガトーショコラとかですね、そんなものにね、合わせたくなるような風味ですよね。まあ、それはソーダ割りのみならずね、他のものにも言えるんですけどね。飲みます。いやー、これ、ハイボールですね。なんていうんやろね、すっきり爽快ドライの表現で収まらない、コクがある、存在感がある、甘みはね抑えられてます。しかしながら、そのなんていうんやろね、口の中のですね、安定具合、バランス具合、すべての味覚がね、なんかうまいことね、強調される、私が私がっていうね、主張ではなくてですね、すべての味覚がですね、うまく手を取り合ってコラボレーションされたようなですね、そんな飲み口って言ったら表現が適切かな。この前の、ね、フェイマスグラウスのテイスティングコメントもそうですけどね、意外にね、なんて言ったらいいんやろうね、私の中でもあまりないような、ないって言ったら語弊があるね、コメントの、ボキャブラリーがないようなね、そんな飲み口ですね。やるね、やっぱりね、このフェイマスグラウス、私の大好きなね、スコッチのブレンデッドウイスキーなんですけど、やはりね、スコッチすごいね、やはりその実力をね、まざまざと見せつけられたようなね、一品、今回もそうでしたね。お見事としか言いようがないね。さすが、シェリーダル原酒およびバーボンダル原酒、その辺をですね、巧みに織りなすブレンドした、そのような腕がわかる一品でしたね。今回もね、素晴らしいスコッチに出会うことができました。では今夜はザ・フェイマス・グラウスメローゴールドで乾杯。